駆け抜けた時、明日へと向かう旅、多くを語らず自らその先を見据えてく、一瞬迷うけど必ず道がある、届かないようなゴールなんてない、遠くに見えてた舞台に待つものは何だろう、心に撒いたその種はいつかきっと芽吹くんだ、眠れない一人の夜、巡る思考回路は悟る、今の自分で間違いないってさ、心にある花を枯らさずに咲かせよう、夢がやがて確かな輝きへ変わるように、夢見たその景色は決して色褪せずに、永遠に僕らの胸に刻まれるのだから、今日の日もここに、僕と時に宿った魂があって、忘れない日々を越えてやっとたどり着けた場所に、後悔なんてもう必要ないってさ、心に咲く花を大切に育てよう、時に雨に打たれ、時に風に吹かれ、でも生まれゆく命がある、永遠に続く連鎖に僕という意味を持つ、あの日の僕らが笑う、咲き誇る花を慕う、今の僕らに向けるその眼差しは語る、日常の日々こそ奇跡、僕たちが紡いでく奇跡、探すのは特別ではない、日常という名の目の前の奇跡、今日に感謝と惜しみなく続く拍手を、燃え尽きた僕らが今抱く誇りこそ持つべき必然、いつか今日が過去に変わり、今に負けそうになっても僕たちは思い出すだろう、情熱に染まった日々を、